すげえな。あの、なんかこの辺に植えたんだよ。こっちから向こうは隣だからさ。うん。なんかこの辺に植えたんだよ。それが全部こっちまで。すげえね、これね。すごいだろ？うん。でっけえ、これ。でっけえのなってるよ。芋があんだよ。もちぎね。うん。甘いんだよ、このいちごがよ。バカにしたもんじゃないんだよ。ねえ、買わなくていいね。うん、粒はさ、ちっちゃいけどな。買うとだけもんね。買うとだけもんね。でもさ、この甘いからいいじゃん。まあね。野菜なんでしょ、これって。でけえ、でけえ、でけえ。でかくていいだろ。うん。早いな、鳥が。取るのが早い。わあ、いい香り。虫が食ってんのも分かって、まあ虫が食ってるってことは俺らも食えるってことでしょ。うん、だけどさ、虫が食ってんのも虫が食ってんのも、あ、すげえなんだよこれ。あ、すげえ、もうこだってこだってね、え、買ったらいくらぐらい、1000円ぐらいするでしょ。そんなしねえ。あれ、これがちゃっけえの。ちゃっけえのはね、うん、そんなちゃっけえのあれでいくらっぱしにしやすい。よいしょ、いっぺんやんな、ほんとにな。すげえな。いっぱいあるんでしょ。うん。まあもう毎日明るいんで。こんだけ肥料がないからね。うんうん。あの、あれが美味しくなる。なんだかな。前トウモロコシ作ったの。うんうんうん。で、そのトウモロコシが美味しくなるって前だ。そんなのあんの。そしたらすぐ甘かったんだよ。あ、白いのやんないの、トウモロコシ。トウモロコシね、白うまいのができないから、白いやつ、なんだっけ、なんとかかんとかってやつ。トウモロコシは難しい。間入っちゃってんな、こんな根っこ張ってあったらさ、ネットの向こうはどこにあるの。よいしょ。雪一本も植えてないんだよ、この雪が。あ、そうなの。それがなぜかさ、うん、みんな我が家さん、あ、土がいいだってね。でも同じ土なんだけどな、なんだかね、なんだか知らないけど、ね、よっぽどうちが気に入っちゃったんだ。いちごって今だっけ。もっと早いんだろうな。早いよね、うん、あ、でも他のとこはハウスだからね。ここはほら、それどうして勝手な地植えみたいな、あの何、自然イチゴと一緒だよ、これじゃない。ねえ、野イチゴだよね。野イチゴ。あ、今も野イチゴも見ないけどね。すげえな、思わぬ収穫だな、これは。いい匂いすんな。来てよかったな。うん。でイチゴ狩りなんてね、金払ってやるもんじゃん。うん、今そんなバカらしいのないからね。そっちがないよ、産地だな。こっちがダメなの。そうだよ。早く言ってよ。ダメだね、とかも怖いよ。ダメだ、はいはい。よいしょ。ねえ、ブロック。これ何？これだからズッキーニ。あ、ズッキーニか。これはこっちも？ミリコはさ、最初あの、あ、送ってきたね。うん、あれを最初植えて、初めてズッキーニって知って。うまいじゃんよ。うん、うまいかな。うまいよ。うん。毎年さ、ズッキーニを植えるのさ。ああ。あっちでもなってんな、イチゴが。すげえな。すごいよ。あれや。イチゴ王国や。これまだ白いの。イチゴ天国だな。白いの引っ張ってダメだよ、引っ張って。硬いのだとくんだ。うん。これ一生分食ったら。うん。そうだ、これだけあればいいんじゃないか。あ、一応。うん。吸い切んねえよ。でもな、もうこんなもんだよ。こっちに増えてってさ、そうね、ずっと回ってここまで来た。あれ、すげえな。あ、ここにも来る。あ、もう全部来る。あ、テントウムシだ。え、どうしたの。何してんの、テントウムシ。テントウムシ撮ってて。写真撮るの。ビデオ撮ってて。
全然飲んだな。これ何？あれ。これはだからさっきお前が食い飽きたって。ああ、エンドウか。エンドウじゃない。なんだっけ？スナップエンドウ。うん。そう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 。そのまま茹でて食べるやつ。うか。うん。うか。で、これ、それがインゲンが育ってるからさ。そのままやんねえの、そら豆。歯終わったよ。終わったの？うん。はい。お前がそら豆好きなの？そら豆が一番うめえじゃん、あれ。これは何？みょうが。みょうが。うん。あ、玉ねぎ持っていくんか、これ。ああ、じゃあ。これはね、干しとくの、しばらく。そうなの？うん。干しとかなきゃいけないんだ。これは？ここは里芋。里芋か。うん。里芋に、とこにまた豆まいたの。里芋植えてるし、忘れてるよ。うん。上から、ま、豆まいた。里芋植えてやったんだよ。とね、こっち何やってんの？だからそのままやってんだけど、木が枯れて終わりだよ。ありゃ。あと、きゅうりとさ、うん、ナスとトマトやってんの。これから育つんだ。あ、トマトはね。うん。でっかいの？うん、大きいやつ。ミニも2本でさ、黄色とオレンジ。あ、そう。うん、すげえな。